次に目標とする大会などがあれば。昨日も言いましたけど、1ヶ月後に世界ジュニアがあるので、もちろんその前に2大会あるんですけど、そこに標準を合わせられるように、あと1ヶ月間しっかり時間を大切に使っていきたいと思います。はい、それでは質問を受けいたします。決勝して媒体名とお名前を発してからの質問でお願いします。どなたがいらっしゃいますか？いらっしゃらないです。すいません、日経新聞の山口と言います。ちょっと今日の試合に限らない話なんですけど、昨日は去年全日本で優勝した頃に比べると、ただこう拾って相手のミスを誘うだけのプレーからこう攻めるプレーにこう今変えているところって話したと思うんですけど、例えばこう去年なんかに比べると、ダイブで拾うような場面が減ってっていうのは、自分からこうラリーの中で早めにこう攻めるっていうような点、先に仕掛けていくみたいな、そういうプレーが増えてるっていう感じなんですか、自分の中では。そうですね、去年に比べたら高いクリアっていうのはすごい減ったと思うんですよね。高いクリアで時間稼いで守るっていうプレーが去年はすごく多かったと思うんですけど、そういう展開ではなくて、クリアの打ち合いになった時に自分が先に落としたりだとか、カット打ったりスマッシュ打ったりっていう部分で、自分から速いショットでラリー展開するっていう場面ができたと思います。はい、他にどなたがいらっしゃいますか？よろしいですか？はい、特に内容でしたら、これで岡田選手の記者会見終了にします。ご苦労様でした。